東京都ショートフィルムフェスティバル&アジア。ミラーボールが回る。チュールスカートを揺らして飛び跳ね、タンバリンを叩く。マイクを握り歌い上げるボブヘアの花。僕と妻は付き合って2年。両腕を交互に振って踊る。結婚して5年。 MA1 ブルゾンを着たユウスケが座ったまま花を見上げる。離婚まであと半日だった。24時間前、記入済みの離婚届。私、あなたに言ってないことがあるの。夜のカラオケ店。窓の外にビルのネオンや東京タワーが見える。街の明かりが消えていく。室内も暗くなり、花が倒れる。唖然とする祐介。電池が切れた。東京も妻も。明かりが消えた街を背景にタイトル。妻の電池切れ。電飾の文字が点滅する。祐介が花を覗き込み、そっと顔に触れる。花の首に電源マークのランプ。呼吸するように点滅している。花が目を開ける。大丈夫？ユウスケが手を添えて体を起こす。大丈夫？花の首を指さす。何色？オレンジ。充電しないと、私。え？もうすぐ止まる。東京タワーが輝く夜の街並み。6ヶ月前。日没から夜間にかけて電力供給が逼迫する恐れがあります。花がキッチンで玉ねぎを切っている。こまめに消して節電をしましょう。この秋の電力供給は全国で。ファミリーレストラン。僕は妻に言ってないことがある。ユウスケが腰を下ろす。僕はカレーが好きだからと妻は凝ったカレーを作るようになったけど、それが待っていたとしても僕は帰れなかった。メニュー用のタブレットを置き、スマホを取る。キッチン。花がエプロンで手を拭いてスマホを操作する。表示されたメッセージ。やっぱり少し遅くなるかも。ごめん。鍋に手を戻す。私は夫に言ってないことがある。本当はスパイスカレーなんて好きじゃなかった。両手をエプロンのポケットに突っ込み、鍋を見つめる。ファミリーレストラン。お待たせいたしました。猫型の配膳ロボットがビールとポテトを運んでくる。食事楽しんでください。失礼するにゃ。後ろ姿を眺めるユウスケ。ここはカレーの匂いも妻の気配もない。勉強している若い女性。それが居心地のいい時もある。パソコンに向かう男性など、皆思い思いに過ごす。キッチン。花がエプロンを畳み、薄暗いダイニングに来る。棚から箱を出し、蓋を開ける。ダイニングテーブルの椅子に座り、一枚の写真を見つめる。キッチンに戻り、電子レンジからご飯を出す。冷蔵庫を開け、卵を取る。足を止め、明かりの下に卵をかざす。茶碗に移したご飯。卵を落とし、醤油をかけて混ぜる。立ったまま食べ始める。茶碗を置いてスマホを取る。バー、カウンター席で花がグラスを傾けている。瓶に手を伸ばす。グラスを差し出すスーツ姿の男性。隣に座る。花が微笑んでビールを継ぐ。昔は夫もこんな風にシンプルに笑っていた気がする。小皿のポテトサラダが崩れる。一点を見つめる祐介。花の泣き顔。ソフトクリームが溶けていく。夫はいい意味ですごく普通の人で、普通の人が欲しがるものを欲しがっていて、そこに大きな理由はないの。でもそうじゃない私の気持ちはきっとわからない。花がポテトサラダを一口食べる。The grass is greener on the other side. 周りが持っているものは自分の欲しいものだって思う。男性が微笑む。漢字のネオンサインで飾られた店内。ガラス管がピンクや緑の光を放っている。リビング、部屋が暗い。花の顔に青白い光が反射する。ソファーに座っている。前を向いたまま顔を少し動かす。ただいま。おかえり。ねえ、この映画一緒に見たよね。祐介が花の視線の先を覗く。うん。嘘をついた。本当は一緒に見ていない。見たよね。うん、見たよ。うん。カレー作ってあるよ。ごめん、今日はいいや、明日食べる。ごめんね。後ろ姿を見送る花。軽く唇を噛み、視線をさまよわせる。3年前、かける言葉がそれなの。エコー写真。いや、簡単に言ってるわけじゃないよ。花がかけてほしい言葉、うまいこと見つけるのはちょっと今の俺にはちょっと難しいかもしれない。そうやって諦めるんだね。いや、諦めてるつもりじゃないよ。じゃあ何？私が一生懸命話しても祐介の気持ちはどっかに行っちゃっててスルーするもんね。ちょっと待って、それずるくない？自分だって。私はそんなことない。子供だってあなたが欲しいって言ったから。それ何？叶えてあげるってどういうこと？俺だって悲しいんだよ。ひどいわ。俺だけだったの？そうじゃない。いや、今のそうじゃん。思い出したくないんだって。昨日のことだよ。いや、知ってるよ、知ってるよ、知ってるけど分からないものはあるよ。分かろうとしないから分かんないんでしょ。私の一番近くにいて私の気持ち知ってるはずじゃん。夜、ベランダ。花が膝を抱えて外を見ている。祐介が出てくる。なんでまたって言ったの？うん、またがあると思ったから。まあ考えられない。ごめん。花が膝に顔をうずめる。祐介が部屋に戻っていく。部屋を振り返る花。上を向いて瞬きをする。カラオケ店。充電できれば大丈夫なんだよね。でも充電する前に完全に電池がなくなるとメモリーが消える。メモリーって？記憶。照明がつきミラーボールが回り出す。表のビルや東京タワーにも明かりが戻っている。花が窓の外を眺める。全部忘れられたら楽になれんのかな。花が忘れたいなら。花が祐介をじっと見つめ立ち上がる。ドアに向かう。祐介が残された上着を掴んで飛び出す。夜の街を走る花。祐介が人混みをかき分け追いかける。誕生日。あ、私今日誕生日かも。嘘つけ。祝って。ディスカウントストアを歩く二人。鶏のおもちゃ。うさぎのぬいぐるみ。あ、ゲームある？夫が選んでくれるものはいつも私が欲しいものと少しずれてることばかりで、だけどそれも好きだった。飲食店街を走る花。追いかける祐介。うん、これいいかも。レンタル店。2人がそれぞれに DVD の棚を見る。僕は妻が借りた映画でよく寝てしまった。妻は僕が借りた映画で寝てしまった。でもそれが悪くなかった。商店街。飲食店の明かりが照らす道を花が走る。祐介が追っていく。4車線に面した通り、2人が数メートル離れて走っている。歩道橋の階段を駆け上がる花。踊り場でしゃがみ込む。祐介が花の背中に上着をかける。記憶があるから余計なこといろいろ考える。そうじゃない？階段を上がっていく花。祐介も続く。街灯が花の顔を照らす。東京も私も電気がなくなったら空っぽになるのかな。祐介が疲れた顔で息をつく。歩道橋の上、街の明かりが遠くまで続いている。花の後ろを歩く祐介。僕もまだ言ってないことがある。本当はあの映画一緒に見てない。誰かと見に行った？誰だかな。何それ。花の口元が歪む。どうせさ、祐介はすぐ寝るじゃん、隣でいつも。いや、花だってそうでしょ。いや、私は30分ぐらいはちゃんと見るよ。30分ぐらいちゃんと見て内容が入ってこなかった時は寝ちゃう時もある。30分じゃないけどね。でも祐介は自分で電気消して映画見るぞってやって寝るの。いや、じゃあ自分で借りてきた DVD をさ、うん、いや借りてくるけど、それは疲れてて偶然そういったタイミングもあったりするじゃん。たまたまだよ、それは。タイミングとかそういうことじゃないと思う。いや、たまたまだって。いや、タイミングとかじゃないと思う。何この言い合い。引き続き歩道橋を歩いている二人。相変わらず祐介は距離を置いて彼女の後を歩いている。なんか久しぶりにちゃんと話した気がする。いや、昨日もそんな話したよ。昨日のはちゃんとじゃない。思ってること全然言ってないもん。私も祐介も。花が言いたくないんじゃないの？それだけなんじゃないの？いや、そんなことないよ。祐介が話してくれないからじゃん。ねえ、誰かいい人いるの？花が振り返る。いると思う？ポテトサラダは一緒に食べたけど、めんどくさいカレーを作ってあげたいって思った人はいない。忘れたいのに。自分で言ったひどい言葉を思い出して、また傷つくのはあなたとの喧嘩だけ。祐介を見つめる花。それ僕もだよ。僕も。祐介が歩み寄る。帰ろう。歩道橋の上で二人が向き合っている。遠くには街のネオンが光る。帰ろう。祐介が歩き始め、立ち止まっている花を追い越す。目で追いかける花。歩き出す。工事灯が点滅する道路。車のヘッドライトが次々と通り過ぎる。上にかかる歩道橋を二人が歩いていく。街灯やネオンサイン、ビルの明かりが続いている。ベランダ。まだ言ってないことがある。何？花がゆっくりと祐介の首に手を伸ばす。あなたも電池が切れそう。祐介の胸元に倒れ込む。祐介の首に電源マークのランプ、オレンジ色で点滅している。やっぱり忘れてほしくない。ねえねえ、カレー作ってよ。ねえ、めんどくさいカレー作ってよ。ねえ、覚えてたらね。え？腕の中で花の力が抜ける。嫌だよ。祐介のランプが赤に変わる。忘れていいことなんて何もない。ねえ、花。祐介が花を抱きかかえ、目を閉じる。暗転。街の明かりがにじむ。妻、臼田麻美。夫、青木宗隆。バーの男、村雨辰剛。夜風を浴びて帰ろう。酔っ払った顔はなんか見せづらいから。早すぎもしない時間を探るように残り 5% の画面を覗く。エグゼクティブプロデューサー別所哲也、プロデューサー遠野聖剛、伊達剛、安陽寺咲、音楽プロデューサー浜野睦美、撮影新出一馬、照明前島裕貴、録音荒竹房子、音声ガイド制作日本映像翻訳アカデミー、ナレーター矢上美希、ディスクライバー伊藤亜紀。過ごそうとしてたんだけどだけ。エンディングテーマ「あかり」、アーティスト岡田ピロー。外でだけ吐き出す言葉を変えて言えたなら間違ってしてる。少しずつついてく傷をまともに見れたらな。街のライトが揺れる。全ての撮影は東京で行われました。脚本八幡紀美。東京タワーが輝く街並み、空が明るんでいく。ベランダ、澄んだ空の下、寄り添う二人。花が目を開ける。手を見ると、祐介が握っている。花の指に緑のランプ。そっと握り返す。祐介の手にゆっくりランプがついていく。暗転。ショートフィルムフェスティバル&アジア東京都。